あよーい。ということで、はい、スイちゃん、マッチュ、今日はですね、はい、一緒に、はい、お化けを見に行こう。はい、どっちが本当に恐ろしいのか分からせに行こう。行くー。はい、ここどこだよ。体温計ないね。ないのきついけど、まあなんとかなるでしょう。なんとかなるらしい。ここが今日のお家です、うん、今日のお家、はい。じゃあカメラを設置してほしいので、カメラを設置、カメラを、うん、そう、ここの辺に、ここの辺ね。あ、置いた、 OK、 置いたよ。ほい、おい、なんか今カタカタカタって音、うなんですか、この光は、これからなんですか。そしたら電気切って一回部屋に戻りましょう。行くよ。待って、電気を消したらいけないでしょうか。ちょっと待って、おいしょ。はい、はあ、ここにオーブが出てるの分かる？右に。ほんとだ、なんか出てる。ホコリじゃないんですか、これ。ホコリでしょう。ホコリだと思ってますけど。オーブってやつですね。はい、オーブっていうのは、はい、怪奇現象なので、これで、そういう怪奇現象、手がかりが一つね、見つかりました。素晴らしい。ハウスダストのことオーブって言うんですね。ハウスダストじゃないんですよ。俺ハウスダストですよ。俺ハウスダストだと思いますけど。じっくりこう待つことが大事、幽霊調査にはね。でも幽霊なんかいるわけないじゃないですか、先輩。ってなって。幽霊なんかね、この世にね、みんなね、このオーブだ、オーブだ言ってるやつもね、これ埃なんですわ。埃なんですわ、これな。埃じゃないよ。でも幽霊、うわぁ今のも違います。今のも違いますから。おったよ。今のも CG ですから、今のはね、違う、あれは違いますよ。幽霊走っとったけど。いや、走ってない、あれ幽霊じゃないですね、あれ。あんな簡単に死人できるもんじゃないですからね。だったら、スプリットボックスっていう、返事する声が聞こえるやつ。やだ。あ、それで、ジョーンついたら、はーいって言うってこと。あ、みたいな感じで言う。じゃあ、ボイスを聞きに行こうか。やだー。入って。はい。で、松井外出てるから。なんでだよー！ V をして。V をして。あ、名前呼んだりとか、あとは、なんだっけ？え、なんだっけ？はい。なんでアピールしてくださいっていう、V をして。アピールしてくださいっていう？うん。ジョーンズ。アピール、プリーズ。アピールしてください。ジョーンズ、アピールしてください。どう？え、何も聞こえんよ。何も聞こえない？うん、じゃあ違うのかな？違うのかな？早く戻ってきてくれる？もう顔を上げられない。顔を上げられない、スーちゃんは。今この瞬間、顔を上げられない。早く。スーちゃん大丈夫？今カチャッと音がしたのは、これも松井ちゃんですよね。よかったです。はい、人間です。はい、人間です。はい、逃げまーす。はい、さよなら。ズグドゥードゥルドゥドゥドゥルドゥドゥドゥルドゥドゥルドゥルルアピールしてください。アピールしてください。アピールしてる、アピールしてる。なんで私の時アピールしてくる。おいなんで私の時はアピールしなかったくせに。なんだよ。あ、これだ。スイちゃんです。あ、聞こえた。じゃあ行ってみよう。スイちゃんです。え、はい。じゃーん、アピールしてくださーい。はぁ、アピールプリーズ。Who are you? Who are you, John? Jones? You, Jones? 返事あった？めちゃめちゃ返事あった。戻ってきていいよ。よし。ほら、死なんでしまえんの、バカ。で、余裕があるんで、はい、じゃあ、ゴーストの写真を撮るのと、小気度を 25% 以下まで下げましょう。え？はい。うちにカメラで見てるから、そこ行って。ちょっとー！声を出しちゃいけない。私の小気度の方がだいぶ低い。もう3チピンチ。じゃあ、星町にいいもの持ってってあげよう。何？明かりを増やすって大事だからね。明かり欲しい。あの、このさ、緑のライトのとこにいたらさ、
あのちょっと心が落ち着くんですけどいいですか？はね、いるいる、あいる、なんかギーギー落としてる。まつりちゃんの光、まつりちゃんの光、あまつりちゃんの光、光持ってきたよ。あやった、はい、ドキドキしてますよ。なんか危な、またハント来てたね。え、ではまた。ちょっとじゃあ T を押してみて、え、これ T を押してみてって言われて、あ、あー写真撮った撮れた？撮れてないと思う、ね、あと2叫びながらカシャって言ったキャーっつってカシャちゃんと仕事はするなんで仕事しないと帰れない帰れないの。写真は難しかったっぽいからこのまま帰りましょう。え、マジ？仕事はしたんでね。さよなら。これどこの国ですか？アメリカかな。アメリカ。おい待て、おい待て、ま、祭り、おい待て、祭りどこだ、おい待て、おいどこだ、あ、いたたたた、ここは23度あるから違う、あ、温度が低いところにいるのね。うわー、ゴロゴロしてますゴロゴロしてますこんな木製の家って今時あるんですか？まあ、山奥だからね、ロッジみたいな、ね、あ、山奥ね、きったね、トイレきったね、洗面台ここちなみに人はもう住んでないってことですか？あ、そうそうそう、なるほどね、廃墟なんだ、きったね、洗濯機かわいそうですよ。お化けはここに住んでるんですから。汚ねえ家汚ねえベッドかわいいぬいぐるみ。かわいいぬいぐるみ。汚ねえぬいぐるみそんなこと言って屋根裏一人で行かせるよ。いやなんです。あ、ここだ。え、この部屋ですね。なので、じゃあ電気つけといてあげるから、ここにカメラを置けとね。あ、待って、やばいやばいやばい、うわ、疑似ハント来たね、早いね。おぉ、うわぁうわぁ、ごめんなさいごめんなさいごめんなさいびっくりした、びっくりしました、危なかった、こわ、こういう感じか、汚いって言うからで、ね、怒っちゃったびっくりした、もう汚いとこ言わないでね、襲ってくるから、あいつ。分かった。もう言わない。うわ、汚ねえ箱。やめなさい。あ、これでいいや。あ、なるほど。オーブ飛んでる。ほんとだ。じゃあ、オーブに。そう、チェック。チェック。どこだったっけ？あ、指紋あった、見て。あ、ほんとだ！指紋だ。え？氷点下の温度だ。氷点下の温度？寒くない？ほら、口からはーって。はぁ、はぁ。はあ、確かに白いかもしれないです。本当に氷点下か、じゃあ、スイちゃん、確かめに行ってくれる？ね、え、はい。6.2 度。あ、マイナス 11.4 度。マイナス 7.7 度。うん、え、来ないな。少し待ち、煽ってみたら？どうやって、あ、待って、なんか。あ、扇風機回ったね。うわ、どうやって煽るの？どうやって煽るの？きったねえ、ベッドって。きったねえ、ベッドおい、汚すぎるだろ、シーツぐらい敷けや、お前なんでこんな錆びてんだよ、ここら辺がよ、錆びすぎなんだよ、ちゃんとお前、洗えちゃんと雑巾掛けしてんのかよ、そんな野郎、おい、なんでこんなとこにこんな薄汚い絨毯あんだよ、お前野郎、おい、来いや怒るかな、え、全然来ないね。ね、こんなに来ないんだね。落ち込んだのかも。そんな言わんでええやんって。あ、あ、なんか、お、お、なんか、明かりが、あ、待って、ね、ね、いるんじゃない？ハント来た。あ、取れました。やばい、やばい、やばい。私、死ぬ？あ、私が死んだ。え？のは、やばい、あ、大丈夫、祭りが死んだら、そしたら出れるんじゃない？電気つけて、全部電気、電気
メラがついてたのか。で、電気消えて、懐中ネット切って。懐中ネット切る。切った。で、喋らない。喋らないよ。もう出れるはずだけど。開いた？開かない。開ける？押す、押す？引く？押してみて、引いてみて。引くかな？待って、どうやって引く？足音する。また引き、本当に。星見てくるね、お化けどこにいるか。泣いちゃう、星も違う。あ、ゴースト2階にいる今。星町の方向かってった。え、電気つけ。今足引きずって歩いてる。ね、電気つかない、やばい。ハント終わったよ。もう一回扉開けれるよ。ほんと開いた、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 家に帰ろう。家に帰る。ママ歩いてる。もう怖かった。わあ、よくできた。わあ、なんか、なんか、あれ、一人いないな。あれ、一人足りないな。あ、なんか、小気度が 3% になってる。え、写真撮れてる。素晴らしい。あ、撮れた写真。素晴らしいでございます。面白いね。よし、名前はデイビッド・クラーク。クラーク、レベル5だ。レベル 5? クソ強いってこと？強さは関係ない、反応しやすい幽霊だって。協定がレベル5だ。あ、あれ、反応が強くて接続がリアルハントされちゃったかも。リアルハント？回線ハントされた？回線ハントされたかも。あー、お化けの攻撃だ。はっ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 。声がする。お風呂場でした。お風呂場？待って。やばい、死んだ。すぐ殺されるんだけど。お風呂場だったんで、カメラとかを持ってお風呂場に行ってください。はい、わかりました。で、またハント来ると思うんで。